ございます。おはようございます。おはようございます。今日はですね、ルック撮影、大事なルック撮影なんです。一日頑張ろう。おはようございます。おはようございます。チョッパーさん、はじめまして。今日はよろしくお願いいたします。ヘアメイク中です。めっちゃ突撃。グモニーグモニー。はい、今日も石原さんにヘアメイクを担当していただきます。お願いします。今日はね、AW のルック撮影なので、ちょっと大人っぽい感じに仕上げたいので、あ、でも顔がもう結構色素薄い感じだから、それを生かした大人っぽい感じでお願いします。もぐもぐタイムです。かわいい。フルーツ食べてるだけでかわいい。遊ばれ中。かわいい。ほら、これとかめっちゃ可愛いよ。可愛い。モデルも可愛かったし大満足。うん、AW もね、とっても可愛い洋服がたくさんあるので、ぜひ皆様お楽しみに。はい、私の今日の撮影スタイルがこんな感じです。じゃん。はい、上下とも6月新作アイテムです。もうこのトップスは先行厄介でもすっごく人気だった。ねじり風のロングトップス、めちゃめちゃ楽ちん。とパンツも6月アイテムのハイウエストのパンツです。もうね、これはね、ベルトが太いからすごくスタイルがよく見えるパンツで、カラーはイエローを着ています。今日はね、撮影だったから、まあ、楽ちんなスタイルがいいかなって思って、このトップスに楽ちんパンツを合わせました。はい、こんな感じでした。今日はね、大事な大事な打ち合わせがあるんです。まだね、お伝えできないんですけども、大事な打ち合わせがあるので、これから行ってきます。今何してるんですか？ちょっと時間が空いたので、 EC のね、あの着用画像のセレクトをちょっと今日中なんで詰めてやってます。はい、今日のコーディネートがこんな感じです。はい、私のめっちゃめっちゃお気に入りのイエローシャツ、イエローとピンクを買いました。にパンツも、これから発売の6月のテーパードパンツ、ちょっとね、細身のパンツなので、アウトでもすっきり合わせやすいシルエットになっています。靴としてもいいし、開けて羽織としてもおすすめの6月一押しアイテム。今日はこんな感じで、ちょっとね、色物で合わせてみました。おはようございます。今日はね、なんともういよいよルミネが最終日となりました。最終日なので、マヌフチームは店頭で、今日は一日店頭にいます。ちょっとね、今あの並びをチェックしてます。着るとね、本当に分かってもらえると思うんですけど、とにかくシルエットが綺麗、配色もね、ネイビーめちゃくちゃ可愛いんですよ。インスタグラムの方に、ね、あの
ってるのでぜひ見てください。ありがとうございます。これからランチへ行ってきます。お腹ペコペコ。来ました。チキン南蛮にしました。がっつりめっちゃ多くない？いただきます。マヨの量美味しい。はい、今日はポップアップ最終日ということなのでスタッフたちにね、お疲れ様でしたということでワッフル差し入れを買ってきましたね、ささやかですがたくさんね、協力いただいたのでこれで午後も頑張ってもらいたいと思います。はい、今日はこんな感じです。6月の新作アイテムのプリーツワンピース、ピンクがとっても可愛い。で、バッグはいつも使ってるボッテガのバッグで、今日はね、ちょっと荷物が多いのでトートバッグ、マナフのトートバッグです。最短のサンプル、M サイズなんです。あー、でも M がいいなって思ったんで、